私の名前はさくら。年齢は32歳で、職業は保育士です。2つ年上の夫の光一、6歳の娘の楓と3人で暮らしています。光一は都内でも有数の名門女子大学で文芸科の教師を務めており、帰りが遅い日があるものの、娘の面倒をよく見てくれます。そんな仕事をしながらも家事や育児に協力してくれる夫には、私は感謝しかありません。自分の理想の相手と結婚し、可愛い子供も生まれて幸せな毎日を送っていた私ですが、義母である貴子さんからの嫁いびりに頭を抱えさせられていました。当初は嫁姑争いはどこにでもあるものだからあまり気にしないようにしようと努め、さらに結婚当初の義母はとても優しく、私を実の娘のように可愛がっていましたが、私が娘を出産して少ししてから、突然態度がこんな風に変わったのです。さくらさんったら、保育士をしているくせに、おむつもまともに変えられないの？こんな状態じゃ楓ちゃんがかわいそうじゃない。まったくダメな母親ね。それまで義母から怒られたことは一度もなかった私は、いつからか突然厳しいことを言ってくるようになった義母に、驚きを隠しきれませんでした。最初にこのようなことを言われたときは、育児について厳しく指導してくれているのだと思いましたが、明らかに義母の言葉にトゲがあるのを私は感じていました。具体的に言うと、教えているというよりも、ただ悪いところを見つけて難癖をつけているようにしか思えませんでした。これを見た夫と義実家暮らしの新側である義妹のリオも何度か義母をいさめて、さらに義父にも止めるよう言ってくれましたが、義母は夫と義妹の言葉に聞く耳を持たず、さらに義父も仕事が忙しいのを理由に全然協力しようとしてくれませんでした。そうしていくうちに、私は義母のことが苦手となり、夫と義妹の進言に従ってしばらくは距離を置くべく、義実家へは行かないようにしていたのです。義母が私たちの住むマンションに行くと言っても、仕事が忙しいから相手にできない、体調が悪いので来ない方がいい、などと適当な理由をつけて断り続けていると、さすがの義母も諦めてくれたのです。それから2年、私が安心して仕事と育児に勤しんでいると、娘の3歳の誕生日に義実家へ遊びに行くことになりました。私は正直気が進みませんでしたが、さくらの言いたいことはわかるけど、楓の誕生日だからこそみんなでお祝いするべきだと思う。それに僕ももちろん一緒に行くし、実家にはリオもいる。もしも母さんが嫌がらせをしてきたら、リオも力になってくれるよ。という夫の言葉で、私は乗り気ではありませんが、行くことを決意したのです。久しぶりに訪れる義実家はもちろん、義母との再会にどのような顔をするべきか迷っていましたが、母さん、ただいま。お久しぶりです。あら、いらっしゃい。楓ちゃんも久しぶりね。とりあえず、夫と共に普通に挨拶すると、義母は以前と同じように機嫌よく出迎えてくれました。何を言われるだろうかと身構えていた私は、一安心しました。そういえば、結城兄さん、戻ってきたんだよな。そうなのよ。今日はいるんだろ？あとリオも。いや、それがね、勇気は子供なんて見たくないからって出かけちゃったわ。ちなみに勇気というのは、夫と義妹の兄、すなわち私の義兄にあたります。義兄は20歳の時に付き合っていた彼女が妊娠し、そのまま勢いでできちゃった結婚をしてしまいました。義母は最初、結婚に猛反対していましたが、彼らに息子が生まれると可愛がっていたそうです。義兄の妻のさよさんには私も何度か会ったことがありますが、さよさんは若いギャルママといった印象で、義兄もチャラ男といったイメージが強かったです。子育てはもちろん親には向いていない感じで大変そうだとは思っていましたが、息子が3歳になるタイミングでついに離婚してしまったのです。まあまあ、今日は楓ちゃんが主役なんだから、
そうだね。さくらさん、私に抱かせて。その日義母は娘を抱きながら終始嬉しそうにしていました。義兄が離婚したことで初孫と会えなくなった寂しさを娘で埋められるならこれほど嬉しいことはないのでしょう。だからこそ私は、お母さん、また楓の相手をしてあげてくださいね。もちろんじゃない。まだ手がかかると思うけれど、いつでも楓ちゃん連れて遊びに来てね。わかりました。義母のこの愛想の良さから、あの頃の義母は幻だったのだと思うことにし、元のように義母と一緒に楓の成長を見守っていこうと胸に誓いました。しかし、誕生日の後、ある平日の昼間に楓を連れて義実家を訪れると、義母はこの前の嬉しそうな姿が嘘だったかのように鬼の形相で立っていました。私がそれに訳が分からず困惑していると、義母は私の様子などお構いなしにこう声を荒げてきました。何をぼーっと突っ立ってるの？孫を見せるのは嫁の務めでしょ。お母さん？姑を2年も置き去りにするだなんて、なんてダメな嫁なの？これだから今時の若い嫁はダメなのよ。こっちがわざわざ家に行ってあげようとしたっていうのに。どうやら娘に会わせなかったあの2年間が気に入らなかったらしく、私は玄関に立ったまま延々と義母に悪口を言われ続けました。その時、騒ぎを聞きつけた義妹がこの様子を見て慌てて割って入ってくれたのです。ちょっとママ、何やってんの？リオは黙ってなさい。私はさくらさんと話をしてるのよ。これのどこがただの話をしてるっていうのさ。こんなのまた前の。うるさい。お前が出る幕なんかじゃないわ。その挙句には義妹を突き飛ばし、私から娘をむしり取っては自分の子供のように勝手に抱きかかえて部屋の中へ上がっていく始末でした。子供を可愛がってくれるのは問題ないのですが、楓を見る時の表情と私を見る時の表情の変化にただただ戸惑いました。その後の義母は嬉しそうに娘の相手をしていましたが、口を開けば私に対して嫌味ばかりを言ってくるのです。これを見かねた義妹も何度も止めようとしてくれたのですが、義母は義妹に対しても声を荒げて全く相手にしようとしませんでした。これに困惑させられきった私は帰ってすぐに夫に義母にされたことを話しました。なんだって？母さんがまたそんなことを。寂しかったのかもしれないと言いたいところだけど、いくらなんでもこれは見過ごせないな。夫は驚きながらもすぐさま義母に抗議の電話をかけてくれました。夫は声を強めてこんこんと義母に注意しましたが、義母は全く相手にしようとしませんでした。それから私はまた義母に会いたくないと思い、夫と義妹からも義実家には近づかない方がいいとも言われたため、再び義実家と距離を置こうとしました。しかしこれに義母は私たちのマンションまでやってきて、玄関先で近所迷惑も同然な大声で悪口を言ってきて、夫が言い合わせた時、彼に強い口調と声で制されても態度を崩さず口喧嘩に発展してしまうのです。こんな風に合わせなかったら家に乗り込んできてまでまた嫌味を言われるという葛藤の末、私はこれ以上夫と義妹にも迷惑をかけられないと思い、仕方なく娘を連れて義実家へ行くという決断を下したのです。それから義母は私に義実家での食事や掃除などの雑用を押し付け、自分は娘を可愛がったり遊んだりしてばかりいるという月とすっぽんも同然な扱いをするようになりました。義妹も手伝ったりフォローしてくれたため、最初のうちは我慢できましたが、さすがに義実家に行ってまでこれでもかとばかりに雑用をさせられ、その上で嫌味や悪口を言われ続けるのは精神的にも体力的にも限界でした。そこでもういい加減義実家に行くのはやめようかと考えもしたのですが、だんだんと自分の意思を見せ始めた娘が義母に懐いている姿を見ると、
簡単に引き離すのもかわいそうに思えてしまうというジレンマにも悩まされました。そんなジレンマに悩み苦しみながらの3年もの月日を送って現在に至り、娘も6歳になり、随分と言葉を話して遊び回るようになったのです。娘はすっかりおばあちゃんっ子になり、おばあちゃん家に遊びに行きたいと自ら言うようになってきました。一方の義母も娘が遊びに来るのを楽しみにしており、来るたびに必ずと言っていいほどお菓子やおもちゃを娘に買ってくれたのです。普通に考えれば喜ばしいことなのですが、歓迎されているのは娘だけだと思うと複雑な気持ちでした。そして自分はいつから義実家の家政婦になったのかとも思い悩む中、私は義母が変わってしまったのは義兄の離婚が原因だと薄々感づいていました。義兄が結婚していた頃、義兄とさよさんの間に生まれた初孫はよく義実家に遊びに来ていたので、義母は初孫と遊ぶのを生きがいにしていました。しかし若くして結婚した義兄は不満だらけの毎日に嫌気がさして離婚してしまい、親権はさよさん側が持ったため、義母は初孫と会えなくなってしまいました。その時の経験から、おそらく義母は孫の母親という存在を毛嫌いしており、今度こそ可愛い孫を失わないために娘に執着しているのでしょう。あるお盆休みで義兄が珍しく娘を見たいと言い、私も夫や娘と共に義実家で食事をすることになりました。気乗りはしませんでしたが、夫はもちろん夫と並ぶ味方であるリオもいて、何よりあれだけ猫可愛がりしている娘とも一緒に食事をする以上、さすがの義母も何もしてこないだろうと私は考え直しました。だから私は夫と共にいつものように娘を連れて義実家へ向かったのです。おばあちゃん、遊びに来たよ。父さん、母さん、ただいま。お邪魔します。あら、楓ちゃん、待ってたわよ。さあ入って。そうして私たちは義母を先頭にリビングに入っていきました。リビングにはすでに義兄と義妹と義父が座っていて、テーブルには夕食である大盛りのそうめんと天ぷらが人数分用意されていました。はあ、天ぷらそうめんだ。娘は天ぷらがあるのを見ただけでテンションが上がっていました。楓ちゃんきっと喜んでくれると思っていたわ。楓ちゃんの好物の鶏天と芋天もしっかり用意してあるからね。準備していただいてありがとうございます。いつもならば私が準備から何やらする羽目になるので、珍しいこともあるものだと思い席に着こうとしました。しかしこの時、私はあることに気づき、同時に同じことに気づいた義妹が遠慮しがちに義母にこう尋ねたのです。ママ、これは何の冗談なの？椅子が一つ足りないみたいだけど。あらリオ、冗談なんかじゃないわ。うちは6人家族のはずよ。孫を独り占めしたり、嫁ぎ先の決まりに従えないような人は嫁とは呼べないものね。珍しく優しくしてくれるのだと思いきや、どうやら2年間も距離を置いたことを相当根に持っていたようです。確かに2年間も勝手に距離を置いた自分にも非はあると思っていますが、だからといってここまで晒し者みたいな真似までやるというのか。義妹と夫が唖然となる中、義母はげびた笑顔を向けながらこの嫌がらせを楽しんでいました。何が起きているのかわからない娘は義母に座らされた椅子の上で楽しそうにしていました。一方の義父と義兄は黙っているので、義母の仕打ちを知っていたのでしょう。もしかしたら義兄が娘を見たいというのは嘘だったのかもしれません。すべては私への嫌がらせのため。この義母はどこまで腐った根性をしているのでしょう。母さん、リオと同じことを聞くけど、これは何の冗談なんだ？夫が怒りに震えながら義母に問いましたが、それでも義母は何か問題でもあるかしらという顔をして、私がどう出るのかを楽しみにしているようでした。その間義妹が
どこかに椅子がないかと探してくれていました。そして、娘の前でも変わらず根性のねじ曲がった義母に、私はついに我慢の限界を迎えました。そうですか。私は家族じゃないんですね。じゃあ、もう結構です。お望み通り、絶縁させていただきますので。私が怒りに任せて威勢よく言い放つと、義母の顔から下びた笑いが消えました。私が怒るなど想像していなかったのでしょう。え、さくらさん、何を言っているの？言葉通りの意味ですけど、義母は慌てたように駆け寄ってきました。その時娘も私と義母の様子を見て何かを察したのか、夫のもとへ駆け寄りました。今さら何を言っても無駄ですよ。先に私を邪険にしてきたのはそちらの方ですよね。これまでのことも含めて、お母さんとはこれ以上付き合いきれませんので、お望み通り、今日限りで絶縁させていただきます。絶縁？ちょっとさくらさん、一体何の冗談を言っているのよ。その時、娘を抱えながら夫が椅子から立ち上がり、威勢よく義母に言いました。これまでさくらにしてきたこと、何も知らないとは言わせないからな。夫はその言葉の後、ポケットからボイスレコーダーを取り出して、再生ボタンを押して、ある音声を流しました。流された音声は、これまで義母が私を散々いびるものでした。何これ？嘘でしょ？自分が外出などでいなかった時に繰り広げられていたものも含めた義母の嫁いびりの音声に、義妹がさらに唖然とした顔を見せました。その声を聞いて顔を青ざめさせる義母を夫はきっと見据えました。このさくらを怒鳴ってる声、母さんで間違いないよね。それは。ちょっとママ、私のいない間にもさくらさんをこんなにいびって、さすがにこれはひどくない？どういうことか今ここで説明してくれるよね？義妹にも厳しく責められる義母はおろおろしていました。まさか録音されているなど夢にも思っていなかったのでしょう。これまで何度も喧嘩した時も、僕の実の母親として多めに見ようと思ったことが、今日のこのさくらへの仕打ちからして全部間違いだったみたいだな。夫にそう責められ、さらに義妹からも睨みつけられている義母は泣きそうな顔でうつむいていました。それはまるで親に怒られた時の子供のようで、立場があべこべだと言っても過言ではありません。これだけでも義母には大きなダメージだったようですが、最後の一撃を与えたのが他ならない娘でした。やっぱり、おばあちゃんってお母さんのことが嫌いだったんだね。楓ちゃん？不意にそう言ってきた娘に、義母が泣きそうな顔を上げました。いつもお母さんをいじめてるから心配だったの。おばあちゃんはお母さんのことは好きだよって私に言ってたのに。違うわ、楓ちゃん。嘘じゃない。私は、おばあちゃんは。お母さんのことを嫌いな人は私も嫌い。もうおばあちゃんとは遊びたくない。と、あれだけ可愛がっていた娘に全力で拒絶されてしまい、義母はとうとうその場に崩れ落ちてしまいました。一方、義父と義兄はというと、揃って我関せずといった様子で、そうめんと天ぷらをむしゃむしゃやりながら私たちの様子を見ていました。パパ、ゆうき兄ちゃん、二人もさくらさんに何か言うことがあるんじゃないの？義父と義兄に義妹が怒りを必死にこらえた感じの声でそう言いました。しかし義父と義兄は答えず、自分たちの分の夕食をさらに頬張っている始末です。それにカッとなったらしい義妹が、二人のめんつゆのグラスをかっさらって、なんと義父と義兄に真っ向から浴びせたのです。めんつゆを浴びせられ、驚きと怒りに目を白黒させる義父と義兄を見据え、義妹ははっきりとこう言ったのです。パパ、ゆうき兄ちゃん、私、本当に恥ずかしいと思ってるよ。あんたたちがそんな風に自分のことしか考えないで、ママをほったらかしにしたから、こうなったこと、自覚してんの？
はっきりとそういった義妹の顔には、怒りだけでなく、その言葉通りに、こんな自分ごと優先で、いい加減な両親と兄に生まれてしまった自分が、恥ずかしい、と思う気持ちからか、やるせない感情が満ちていました。そんな義妹が、今までに見せなかった顔と雰囲気に、私が息を飲む中、義妹の言葉によく言ったとばかりに大きくうなずきながら夫が言いました。もう僕も正直言って母さん、そして父さんと兄さんには愛想が尽きた。楓は今後一切この家には来させないし、僕も二度とこんな家には帰らない。リオ、お前もこの際だからこんな家を出て、お前の思う通りに生きろ。うん。ありがとう、光一兄ちゃん。私、今すぐにでも職場近くのマンションに引っ越すよ。私ももう、この家には戻らない。たとえパパたちの葬式があったとしても。義妹がはにかみながら夫にそう言った中、私は久々にすっきりした気分になりました。自分が言えなかったことを、夫と義妹が存分に言ってくれたからです。それから、義妹が荷物をまとめるために自分の部屋に戻り、そして夫が娘を抱えながら、もう帰ろう、と促してきたので、夫と娘と共に去ろうとしたとき、ちょっと待ってよ。楓ちゃん、ごめんなさい。また孫を失うなんて私嫌よ。楓ちゃんまでいなくなったら私はどうすればいいのよ。我に返った義母が泣きながら私にすがってきましたが、自業自得というものです。孫を可愛がっても、その母親を嫌っていじめ抜いていれば、こうなるのは当然のことです。その事実と自分の非を認めず、そしてこの後に及んで謝ろうとしない義母が、さらに私に泣きながらすがろうとしたとき、夫が義母の頬を引っ叩きました。義母が尻餅をつくとともに、驚いた顔で夫を見上げたと同時に、夫は剣幕を利かせて怒鳴りました。いい加減にしろ。これ以上あんたのわがままで、さくらを苦しめるな。僕には弁護士の知り合いがいる。だからこの証拠を持って、あんたを訴えることだってできるんだ。それが嫌なら、二度と僕らの前に現れるな。夫に容赦なく雷を落とされた義母は、再びその場に崩れ落ちて、子供のように泣きじゃくりました。そんな義母の見るも哀れな眺めを見せまいと思ってか、夫が、さくら、帰ろう。と、私の背を押して義実家から出させました。それから私たちは、その日を境に、義実家へ行くのをやめました。あれだけおばあちゃんと遊びたいと言っていた娘も、今はおばあちゃんという言葉すら出さなくなり、その代わりに、図書館行こう。お母さんと本読みたい。と、外に出かけたり遊んだりする機会が増えました。そして、あのお盆休みから3ヶ月が経った後、家を出た義妹からあの後の義実家についてのこのような情報が寄せられました。まず義兄についてですが、さよさんとの離婚後に家に帰ってきてからというものの、さよさんに離婚されたストレスで当たり散らす毎日を送っていたそうです。その恐怖とストレスから義母は娘を癒しとする一方、私をはけ口にしていたらしいとか。そしてあのお盆休みを境に義兄は義母への攻撃をよりひどくし、さらにお盆休みで夫と義妹からの糾弾と絶縁に義父も塞ぎ込んでしまい、仕事に逃げ込んで荒れに荒れる義実家の様子に目をつむり続けているそうです。以前よりも恐怖とストレスをためさせられる羽目になった義母ですが、あのお盆休みで自ら四面楚歌に足を踏み入れたことから、助けはもちろん、癒しもはけ口も見出せないらしく、3ヶ月ぶりに義妹が仕事帰りに街中で見かけたとき、すっかり老け込んでしまっており、まさに老婆というにふさわしいありさまだったそうです。